レアルソシエダの希望イスコ、新天地はベティスに決定した模様、シルバの後釜一体どうなるんやろ。若干クボシン目線の内容で申し訳ございません。昨夏にレアルマドリードからセビージャへ移籍した現在31歳イスコだが、12月に双方合意で契約解除、そこから無所属状態が続いていた。そして先日レアルソシエダのダビド・シルバが負傷したことにより、その後釜候補としてイスコの名前も挙げられていたのだが、新天地はベティスで決定した模様。背番号は22で決定。1年契約とのこと。あのぬるぬるドリブルまた見たいんだが。スキルも経験も申し分なし、マジでソシエダに来て欲しかった。てか半年以上も無所属だったのか。イスコは魔法使いだから完全復活するよ絶対に。ダービーが本当に楽しみになってきた。ベゼブリーにも言ってるように財布ん気願ってるよ。イスコダメならティアゴアルカンタラ取るしかないなソシエダ。ジャマがどこ行くんだろう日本人としてマジで気になる。イスコ本当にいい選手なのになぜここまでフィットしないのか。ソシエダサトノアイナミダメ案件。誰かソシエダを救ってくれー。